解説。この人がいなきゃ始まらない。日本映画の魂、昭和のいぶし銀脇役俳優ベスト10。ねえマリサ、昭和の日本映画って、主役のスターはもちろん素晴らしいけど、脇を固める俳優さんたちの演技が、すごく心に残ることってない？いるだけで画面がぐっと引き締まる、みたいな。お、レイム、いいところに目をつけたな。主役が太陽なら、彼らは作品を深く照らす月や星のような存在だぜ。今回は、そんな、この人がいなきゃ始まらない、と言われた、昭和日本映画の魂、いぶし銀の名脇役俳優たちを、ランキングで紹介していくぜ。わあ、面白そう。どんな俳優さんが選ばれているのかしら。今回のランキングにはな、主演も務めながら脇役でも計り知れない功績を残した大物も選んでいるんだ。さらに動画の後半では、ランキングとは別に、昭和の映画を彩った女性のいぶし銀たち、伝説の名女優たちも特別に紹介するから、最後まで見逃さないでくれよな。女性のいぶし銀。それは豪華だわ。どんな方たちが登場するのか、すっごく楽しみ。第10位、金子信夫。さて、記念すべき第10位はどんな俳優さんなのかしら？ドキドキするわね。第10位は、一度見たら忘れられない悪の強い演技で、昭和の映画に強烈なスパイスを加えたこの人、金子信夫だぜ。金子信夫さん、悪役のイメージが強いけど、どんなところがいぶし銀だったの？彼の真骨頂は、なんといっても憎らしいのに、なぜか憎みきれない。そんな人間臭い悪役を演じさせたら天下一品だったことだな。ただ怖いだけじゃない、人間の狡猾さや小心さを絶妙に表現する。まさに天才だったんだぜ。狡猾で小心な悪役。なんだかすごくリアルね。代表作は何になるの？彼の名を不滅にしたのは、なんといっても深作金次監督の仁義なき戦いシリーズで演じた、山森義夫組長だ。実はこの役、当初は三國連太郎が演じる予定だったんだが、東映の岡田茂社長が位親分はいかんと難色を示し、急遽、金子さんに決まったっていう逸話があるんだぜ。そんな裏話が、その山森組長って、どんなキャラクターだったの？これがまあ、とんでもない親分でな。子分たちを散々利用して危険な目に遭わせるくせに、自分はいつも安全な場所で甘い汁を吸うんだ。平気で裏切るし、本当にずる賢い。そのあまりの肉肉しさに、当時の観客からは敬意を込めて山盛りと呼び捨てにされるほど愛されたんだ。その人間臭い演技が凄すぎて、観客を引きつけ、まさに影の主役とまで評されたんだぜ。うわぁ、本当に強烈な役ね。でも金子さんって、テレビでは全然違う顔も持っていたって聞いたことがあるわ。その通りだぜ。俳優業の一方で、長年、金子信夫の楽しい夕食っていう料理番組の司会をやってて、優しくて料理上手なおじさんとしてお茶の間で大人気だったんだ。このスクリーンでの極悪非道な姿とテレビでの人の良い姿、この凄まじいギャップこそが、金子信夫っていう俳優の最大の魅力だったのかもしれないな。第9位、成田幹雄。第10位の金子さんも強烈だったけど、続く第9位はどんな方なのかしら？第9位は、その鋭い眼光と知的な雰囲気で、インテリ悪役というジャンルを確立した俳優、成田幹雄だぜ。インテリ悪役、なんだかかっこいい響きね。ただの悪役とは違うのかしら？全く違うな。彼の演じる悪役には、圧倒的な説得力と背景があったんだ。それもそのはず、成田さんはなんと、一度東京大学の理科一類に入学してるんだぜ。東大に、すごい。でも、どうして俳優の道に？それが面白いところでな。野生味のない雰囲気が生理的に合わなかったっていう理由で、たった1年で中退しちまったんだ。この異色の経歴が、彼の演じるニヒルな役に、他の俳優にはない本物の深みと知性を与えていたんだぜ。なるほど。そんな背景があったのね。映画ではどんな役が有名だったの？彼のインテリヤクザぶりが炸裂したのが、映画、仁義なき戦い広島市東編の松永博役だ。超深層区にドスの効いた低い声で、冷静沈着だけど内に狂気を秘めている。
そんなキャラクターを完璧に演じきって、観客に強烈な印象を残したんだ。聞くだけでゾクゾクしちゃうわね。でも、そんな怖いイメージだけじゃなかったって聞いたことがあるわ。ああ、そのギャップこそが彼の真骨頂だ。テレビドラマの探偵物語では、主演の松田優作さんが彼の悪役ぶりに惚れ込み、最高の悪役だと絶賛して、直々に出演を依頼したんだ。そこで演じたのが服部刑事。主人公を工藤ちゃんって独特のイントネーションで呼ぶ姿が人気を博して、番組の代名詞になったんだぜ。東大中退の素顔、冷徹な悪役、そしてコミカルな刑事。このとてつもない振り幅こそが、成田幹雄という俳優の尽きない魅力なんだな。第8位、殿山泰治。次は第8位ね。だんだん上位に近づいてきて、ドキドキするわ。第8位は、この顔を見れば、あの人だ、って誰もが思うはずだぜ。庶民の愛官を演じさせたら右に出る者はいない、殿山泰治だ。殿山泰治さん。確かに、一度見たら忘れられないお顔だわ。彼って自分を三門役者って呼んでたって聞いたことがあるけど、どうして？お呼びがかかればどこへでもがモットーでな。フリーの俳優として、巨匠の作品から娯楽作まで、生涯で出演した映画はなんと約300本にもなるんだぜ。300本。すごいわね。特にたくさん出演した監督がいたんでしょ？その通りだぜ。特に名優と呼べるのが、監督の新藤兼人だ。殿山さんは新藤監督たちと一緒に近代映画協会っていう、独立プロを立ち上げた創立メンバーでな。ほとんどの作品に出演し続けた、まさに新藤組の顔だったんだ。名優。素敵な関係ね。その新藤監督との代表作は何になるのかしら？彼の演技の真髄を味わえるのが、新藤兼人監督の映画、裸の島だ。この映画、驚くことに前編を通してセリフがほとんどないんだ。瀬戸内海の小さな島で、ただ黙々と畑を耕し、水を運び、暮らす夫婦の日常をドキュメンタリーみたいに描いた作品でな。セリフがない映画で主演。どうやってお芝居をするの？まさにそこなんだよ。殿山さんは、言葉を発せず、ただそこに存在するだけで、島の厳しい生活や家族への言葉にならない愛情を完璧に表現したんだ。その演技は世界中を感動させて、モスクワ国際映画祭でグランプリを受賞したんだぜ。彼の存在そのものが、日本映画のリアリティだったんだな。第7位、遠野栄二郎。どんどん確信に近づいてきたわね。第7位はどなたかしら？第7位は、日本で最も有名なご隠居様と言っても過言じゃないこの人、遠野栄二郎だぜ。水戸黄門様。カッカッカって笑い声が聞こえてきそうだわ。国民的なおじいちゃんっていうイメージよね。そのイメージが強いよな。でもなレイム、彼の実像はそれだけじゃないんだ。実は戦後の演劇界をリードした劇団、俳優座をゼロから作り上げた。創設メンバーの一人で、日本の演劇の歴史を作った超重要人物なんだぜ。そうなの。劇団を作っちゃうほどすごい人だったなんて知らなかったわ。映画でも活躍されてたのよね？もちろんだぜ。特に世界の黒沢明監督の作品には常連として出演していてな。映画、用心棒では、三船敏郎が演じる主人公に情報を与える居酒屋の親父ゴンジーを演じたんだ。これがただの親父じゃなくて、物語の鍵を握るとっても重要な役どころだったんだぜ。映画ではそんな渋い役を。やっぱり一番の当たり役は、水戸黄門様よね？間違いないな。1969年から1983年までの14年間、歴代最長の全381話にわたって水戸光圀公を演じ続けたんだから、まさにライフワークだ。あの有名な、カッカッカっていう豪快な笑い声も、番組開始当初はなかなか定まらず、完成までに3年近くかかったと言われているんだぜ。3年近くも、たった一つの笑い声にそんなに、役者さんの魂を感じるわ。だろ？そしてクライマックス、悪党どもを前に角さんが印籠を掲げる直前の、あの絶妙な間を置いた、助さん、角さん、もういいでしょうっていう決め台詞。この一言が、長年日本のお茶の間の正義の合図として愛され続けたんだ。
映画での重厚な脇役と、テレビでの国民的ヒーロー。このとてつもない振り幅こそが、遠野栄二郎という名優の凄さなんだよな。第6位、大滝秀治。いよいよ後半戦ね。第6位はどんな俳優さんなのかしら？第6位は、その声を聞けば誰もが温かい気持ちになる。日本が誇る地味あふれる名優、大滝秀治だぜ。大滝秀治さん、一言一言をゆっくり噛み締めるように話す方よね。なんだかすごく心に響くのよ。まさしく、その、とつとつとした語り口こそが彼の真骨頂だな。だが面白いことに、若い頃はその声が最大のコンプレックスだったんだぜ。そうなの。あんなに深みのある声なのに、信じられないわ。ああ、大滝さんは劇団民芸の創設メンバーなんだが、その創設者である名優宇野重吉さん本人から、お前の声は壊れたハーモニカのようだから、演劇には向かないって言われてな。最初は俳優じゃなく、裏方の演出部に回されたんだ。そんな辛い過去が、そこからどうやって、あの唯一無二の存在になったの？彼はその、壊れたハーモニカを、誰にも真似できない最高の武器に変えてみせたんだ。例えば脚本家の倉本壮さんは大滝さんの演技に惚れ込んでいてな。ドラマ、北の国からの聖吉おじさん役はあまりにも有名だ。特に、87初恋で、恋に悩む孫の順にとつとつと語りかけるシーンは、シリーズ屈指の名場面として語り継がれているぜ。あのシーンは本当に感動するわよね。言葉一つ一つに、人生の重みを感じるもの。だろ？映画史に残る名演もあるぜ。伊丹十三監督のデビュー作、お葬式では、亡くなった新吉の兄、雨宮小吉を演じたんだ。派手な見せ場があるわけじゃない。でも、ただそこにいるだけで物語に圧倒的なリアリティと深みを与えるんだ。この地味深い演技が高く評価されて、日本アカデミー賞の最優秀助演男優賞を受賞したんだぜ。晩年には CM で、つまらん、お前の話はつまらん、なんてセリフも有効したが、あの声で語られるとどんな言葉にも不思議な説得力が宿る。まさに日本を代表する名優だったんだな。第5位、加藤大輔。ついにベスト5に突入ね。第5位は一体どんな名優なのかしら？第5位は、黒沢映画の黄金期を支えた、変幻自在の名バイプレイヤー、加藤大輔だぜ。加藤大輔さん、お名前は知っているわ。確かすごい役者さん一家のご出身なのよね？その通りだ。兄は沢村国太郎、姉は沢村貞子、そして甥っ子が長門博之と津川雅彦っていう、昭和を代表する芸能一家なんだ。まさに役者になるべくして生まれたサラブレッドだったんだぜ。華麗なる一族ね。やっぱり黒澤明監督の映画での活躍が有名なの？ああ、黒沢監督にその才能を見出されて、羅生門や生きる、用心棒と、ほとんどの作品に出演した大常連だ。特に彼の演技の真骨頂が味わえるのが、映画、七人の侍で演じた七郎次役だな。七人の侍の一人、どんな侍だったの？彼はリーダーの官兵衛のかつての部下で、真っ先に駆けつける忠義の侍なんだ。派手さはないんだが、実直で温厚な人柄でな。官兵衛から古女房とまで言われるほど信頼されていて、個性豊かな侍たちをつなぐ、まさにチームの要だったんだぜ。古女房、最高の褒め言葉ね。そんな実直で真面目な役柄が多かったのかしら？ところがどっこい、それだけじゃないのが彼のすごいところだぜ。映画、大判では、株でも受けまくるエネルギッシュな主人公、龍ちゃんを演じて、これが大当たり、なんと4本もシリーズが作られるほどの国民的人気キャラクターになったんだ。実直な侍からコミカルな相場師まで完璧に演じ分ける。このとてつもない演技の幅の広さこそが、黒沢監督をはじめ多くの名将から愛され続けた理由なんだろうな。第4位、笠智衆。いよいよ第4位ね。ここまで来ると、どの方も伝説級で予想がつかないわ。第4位は、その佇まいだけで日本の父親を体現した俳優、笠智衆だぜ。笠智衆さん、なんだか、お名前を聞くだけで心が落ち着くような、不思議な魅力のある方よね。そうだな。特に日本映画の巨匠、小津安二郎監督にとっては、
絶対に欠かせない存在だった。オズ監督の戦後の作品にはほぼ全て出演していて、まさにオズ映画の顔と呼べる俳優だったんだ。オズ監督の映画って、独特の雰囲気があるわよね。セリフの言い回しとか。よく気づいたな。あの感情の起伏を抑えた、穏やかで独特な語り口。あれはオズ監督がユウさんの個性に惚れ込んで、彼に合わせてセリフを書き、徹底的に演出して作り上げた唯一無二の芸風なんだぜ。監督と二人三脚で作り上げたスタイルだったのね。彼の代表作といえば、やっぱりあの作品かしら？ああ、映画史に燦然と輝く不朽の名作、東京物語だな。この映画でユウさんが演じたのが、主人公の老いた父親、平山修吉だ。上京してきたはいいものの、都会で暮らす子供たちからは邪険にされ、長年連れ添った妻にまで先立たれてしまう。淡々と受け入れるその姿が、見る者の涙を誘うんだ。思い出しただけでも切なくなるわ。あの寂しそうな背中が忘れられない。だろ？彼は派手な演技は一切しない。ただ静かにそこに佇み、眼蓄のある言葉を穏やかに口にするだけ。それだけで、老いた父親の寂しさや諦め、そして子供への愛情の全てを表現したんだ。この演技で、彼は日本の父親の象徴的な存在になったんだぜ。驚くことに、この時まだ49歳だったんだからな。若い頃から老け役を演じ続け、完璧な父親像を築き上げた、とてつもない役者だったんだ。第3位、田中邦衛。いよいよトップ3の発表ね。どんなレジェンドが登場するのかしら。第3位は、日本の誰もが知っていて、誰もが愛した俳優。その唯一無二の存在感で日本中を魅了した、田中邦衛だぜ。わあ、田中邦衛さん。北の国からの五郎さんのイメージが強いわ。あのとつとつとした喋り方が忘れられないのよね。そうだな、あのどもるような独特の喋り方は、彼の計算され尽くした神業だぜ。でもな、五郎さんのイメージとは真逆の、とんでもなく悪の強い役もたくさん演じてきたんだ。そうなの？五郎さんのイメージが強すぎて、想像もつかないわ。彼の原点とも言えるのが、映画、若大将シリーズの青大将役だ。主人公のライバルで、キザで嫌味な奴なんだけど、どこか憎めない。この愛すべきキャラクターで、まずはお茶の間の人気者になったんだぜ。加山雄三さん演じる若大将に、いつもちょっかいを出すんだけど、どこか憎めないんだよな。青大将、聞いたことあるわ。コミカルな役もお得意だったのね。ああ、だが、日本中が度肝を抜かれたのが、映画、仁義なき戦いシリーズで演じたヤクザの牧原正吉役だ。それまでのコミカルなイメージを完全にぶち壊して、激しくなる抗争の中で自分の身を守るため、ずる賢く立ち回る日和見的なヤクザを開演したんだ。この演技で、役者としての評価を不動のものにしたんだぜ。青大将から、ずる賢いヤクザまで、本当にすごい振り幅ね。その通りだ。そして、その振り幅の集大成が、北の国からの黒板五郎なんだ。コミカルでもなく、ずる賢くもない。ただ不器用で、寡黙で、子供たちへの深い愛情を持つ父親像を、完璧に体現した。お茶の間の誰もが涙し、彼を国民的俳優へと押し上げたんだ。この究極の振り幅こそ、田中邦衛という俳優が伝説である証なんだぜ。第2位、伴淳三郎。いよいよ第2位。もう誰が来てもおかしくないわね。第2位は、戦後の日本をその笑顔で明るく照らした、昭和を代表する喜劇王、伴淳三郎だぜ。伴淳三郎さん。アジャパーの人よね。おじいちゃんがよくモノマネしてたわ。そう、そのアジャパーは社会現象になるほどの大流行語になったんだ。彼は森重久彌さんたちと共演した駅前シリーズや、花火師あちゃこさんとの二等兵物語シリーズで、日本中のお茶の間に笑いを届け続けた、まさに喜劇の王様だったんだぜ。根っからのコメディアンって感じの方よね。きっと面白い役ばっかり演じてきたんでしょ？それがな、彼の本当の凄さは、そこだけじゃないんだ。日本映画史に刻まれる、とんでもないシリアスな名演も残しているんだぜ。あの伴淳さんが、想像もつかないわ。彼の俳優としての評価を不滅のものにしたのが、
内田トム監督の傑作、飢餓海峡だ。この映画でバンさんが演じたのは、三國連太郎が演じる殺人犯を、執念深く追い続ける老刑事弓坂役。撮影中、内田監督はバンさんを徹底的に無視し、OK を一切出さずに追い詰めた。すっかり自信をなくして落ち込んでしまったらしいんだが。なんだかかわいそう。だが、それこそが監督の狙いだったんだ。喜劇王としての自信や明るさを完全に剥ぎ取られた結果、バンさんはいつもの陽気なイメージを完全に封印。執念と正義感に燃える、鬼気迫る、枯れた演技をスクリーンに焼き付けたんだ。この演技で毎日映画コンクールの助演男優賞を受賞し、日本中を驚かせた。お茶の間を笑わせる最高の喜劇王が、ひとたびスクリーンに立てば人間の業を深く表現する。この凄まじいまでのギャップこそが、伴淳三郎という俳優の真の偉大さなんだぜ。第1位、志村隆。とうとう第1位の発表ね。ここまで来たら、もうあの方しかいないんじゃないかしら。ああ、その通りだぜ。昭和のいぶし銀名脇役俳優ランキング、栄光の第1位は、主演も脇役も超えた、まさに日本映画の魂そのもの、志村隆だ。やっぱり、志村隆さん、黒澤明監督の映画には絶対欠かせない方だったわよね。まさに名優だからな。黒沢映画に同の三船敏郎がいるなら、志村隆は正の存在。その重厚な演技で、作品に圧倒的な深みと説得力を与える、黒沢組の最重要人物だったんだ。彼の演技で一番印象に残っているのは、やっぱり映画の生きるだわ。あの姿は、一度見たら忘れられない。日本映画史の金字塔だからな。末期癌に侵された市役所の課長が、人生の最後に意味を見出そうとする姿。志村さんは頬骨が見えるほど減量してこの役に挑み、その鬼気迫る演技はニューヨークタイムズに世界一の名優とまで、絶賛されたんだぜ。世界一。そしてもう一本、7人の侍のリーダー役も本当に素晴らしかったわ。ああ、島田官兵衛役だな。冷静沈着で知略に優れ、人間的魅力で個性豊かな侍たちをまとめ上げる。まさに理想のリーダー像だ。物語の実質的な主人公とも言える、絶対的な屋台骨だったな。三船敏郎演じる菊池代との対比もまた、絶妙だったぜ。そういえば、初代ゴジラで芹沢博士の恩師である山根博士の役も、演じていたわよね。本当に役の幅が広いのね。その通りだぜ。市政の小市民から、歴戦の武士、知的な科学者まで、どんな役でも完璧に演じ分ける。人間の弱さ、強さ、優しさ、その全てを表現できる巨星。だからこそ彼は、単なる名脇役じゃない。日本映画そのものを象徴する、永遠の魂なんだぜ。別格、特別賞、日本映画に輝く伝説の脇役女優たち、杉村春子。さて、ここからは特別賞ね。男性陣もすごかったけど、女優さんはどんな方が登場するのかしら？まずはこの人を置いて、昭和の演劇映画は語れないぜ。日本の新劇の歴史そのもの、文学座の女帝とも呼ばれた巨星、杉村春子だ。杉村春子さん、名前を聞くだけで、なんだか背筋が伸びるような感じがするわ。舞台のイメージがすごく強いわね。ああ、彼女の代名詞といえば、なんといっても舞台、女の一生の布引契約だな。1945年の初演から、生涯でなんと900回以上も演じ続けたんだ。まさに日本の演劇史に打ち立てられた金字塔だぜ。900回、想像もつかないわ。映画でも、すごい監督さんたちから引っ張りだこだったんでしょ？もちろんだ。特に巨匠小津安二郎監督からは絶大な信頼を寄せられていてな。ある時、岡田真理子さんが小津監督に、小津組の4番バッターは誰ですか？って聞いたら、監督は迷わず、杉村春子だって答えたらしいぜ。4番バッター、すごい評価ね。小津映画ではどんな役が印象的だったの？やはり、東京物語で演じた長女金子茂役だろうな。上京してきた両親に、忙しさもあってどこか冷たい態度をとってしまう。でも、ただの悪役じゃないんだ。都会で生きる人間の弱さや悲しさが滲み出る。あのリアリティ溢れる演技は圧巻だったぜ。確かに、
すごく人間臭くて忘れられないキャラクターだったわ。黒澤明監督の赤ひげでは、憎まれ役の庄屋の女主人を演じたんだが、大根で殴られるシーンの撮影で、共演者たちが大先輩の杉村さんを本気で殴れなくて NG を連発。結局、撮影のために300本もの大根が用意されたって言うんだから、その存在感の大きさがわかるだろ？まさに伝説だよな。別格、特別賞、日本映画に輝く伝説の脇役女優たち、沢村貞子。杉村春子さん、本当にすごかったわね。特別賞の2人目はどんな方なのかしら？ 2人目は、その人がいるだけで映画に生活の匂いと温かみが生まれる、日本のお母さんであり、日本の名脇役、沢村貞子だぜ。沢村貞子さん、そういえば、さっき登場した加藤大輔さんのお姉さんよね。すごい芸能一家だわ。ああ、兄は沢村国太郎、弟は加藤大輔、そして甥っ子が長門博之と津川雅彦だからな。彼女もまた、昭和の日本映画を語る上で絶対に欠かせない存在だ。生涯で出演した映画は、なんと350本以上にもなるんだぜ。350本。市政に生きる女性を演じさせたら天下一品だったって聞いたわ。その通りだ。下町の元気なお母さん、粋な料亭の女将、噂好きの隣人。彼女が演じると、どんな役にも圧倒的なリアリティと生活感が宿るんだ。例えば小津安二郎監督のおはようや秋日和では、近所の噂好きの奥さんをコミカルに演じてな。彼女がいるだけで、物語に温かい笑いと人間味が加わるんだぜ。いるだけで画面が明るくなるような感じ、すごくわかるわ。本当に太陽みたいな人だったのね。演技だけじゃないんだ。彼女は優れたエッセイストでもあってな。自身の反省や戦前の浅草の暮らしを綴った私の浅草は、日本エッセイストクラブ賞を受賞するほどの名著なんだぜ。文章も書かれていたのね。どんな文章だったのかしら。それがまた、彼女の演技そのものなんだ。市井の人々への温かい眼差しに満ちていて、読むと心がほっこりする。演技で、文章で、いつも私たちに生活の豊かさや人間の愛おしさを教えてくれた。まさに昭和が生んだ、かけがえのない名女優だったんだぜ。総評、まとめ。いやー、今回もすごかったわね。ランキングの男優さんたちはもちろん、特別賞の女優さんたちも、本当に日本映画の宝って感じがしたわ。ああ、まさにその通りだぜ。主役が太陽なら、脇役は大地だ。物語に根を張り、豊かにする、なくてはならない存在なんだよな。今回紹介した以外にも、まだまだたくさんの名優たちがいるはずだ。まさに、彼らなしには昭和の日本映画は語れないと言えるぜ。本当にそうね。視聴者の皆さんが思う名脇役も、ぜひ知りたいわ。そこで、みんなに質問だぜ。あなたが思う昭和の名脇役は誰かな？男女問わず、ぜひコメントで教えてくれよな。もしかしたら、そのコメントが次の動画につながるかもしれないぜ。この動画が面白いと思っていただけたら、ぜひ高評価とチャンネル登録をお願いします。それじゃあ、また次回の動画で会おうぜ。